社団法人日本菓子協会第33回歌謡祭青春よ再び団塊の世代への応援歌。良いお正月をお過ごしになられたことと思います。奈良陽です。昨年に引き続きお送りいたします2007年新春スペシャル歌謡祭。今年は第2の人生に踏み出していこうとする団塊の世代の皆さんに捧げる1時間半です。最後までごゆっくりお楽しみください。演歌は人生の応援歌。団塊の世代の方々にお送りする曲としては最もふさわしい歌かと思います。一本どっこの歌、水前寺清子さんです。ボロは聞いてても心の錦、どんな花より綺麗だぜ。わーいときゃ二度ないどんとやれよ男なら。人のやれないことやり、甘酸っぱい香りが漂ってくるような思い出の花束をあなたにあげたい。さあお久しぶりです、東山明美さん。究極の青春歌謡の一曲、私の恋人。心の中にはいるんだけれど、一度も出会ったことのない、スズメに聞いてみた。どこにいる、どこにいる私の恋人。いつもの小道で目と目が合った。いつものように目と目をそおらせた。通り過ぎるだけ。挨拶しよう、そして名前を聞こう。お茶を飲んで映画に誘おう、星の降るように散歩をしよう。いつもの小道で目と目が合った。
なぜか涙ぐんでいた。その日限りだった二人のデート。日本一の美少年三田明さん、明日は咲こう花咲こう。可愛いつぼみが花になる。花は散っても実は残る。その実がこぼれて花が咲く。はじめ一つの花の実がいつかは大きな花園に。暮らしの中に根を張ろう。あなたも私もみんなみんな。明日は咲こう花咲こう。明日は咲こう花咲こう。人と人との心に熱い思いが愛と夢とで結び合い、友達の輪が広がっていく。そんな世の中にしたい今年です。キム・ヨンジャさん、朝の国から。風であるように、人が人であるように、熱い思い結び合って地に満ち溢れ、風は川にきらめいて、夢は高く花開く。 Oh, Sweet Korea。 世界は一つ願いを込めて、鳥の旗のもと皆集い、思い出してください。青春の真っただ中だったあの頃、ときめきの心は一生忘れたくないものです。今は何も言わないで、黙ってそばにいて、この小さな幸せを抱きしめたい。じっと優しくあなたの目が何か痛す。私を見てるの、それだから何も言葉を交わさなくてもあなたについていくんです。死んでもいいわ、あなたのためなら。まあ、まるで奥様の鏡みたいな歌です、ね、そうなんです。夫婦鏡、宮地修さん。おさむちゃん、たとえ死んでもいいよ、あなたのためなら。
幸せな女だと世間は言うでしょう。あなたの重荷になりたくないのよ。目をと鏡に映し出す別れの薄化粧。涙をためていた女がいたことを覚えていてほしい。好きな男に捨てられて酒を片手にポツリという二度としないわ恋なんか。500万枚突破、日本歌謡史に3000と輝くピンカラ演歌、女の道、もちろん宮四郎さん。私が捧げたその人にあなただけよとすがって泣いた。十分な私がいけないの。二度としないわ恋なんか、これが女の道ならば。思い出のアルバムをめくったら愛した人との出会いがある、愛した人との別れがある。ありがとう思い出ありがとう。雨が止んだらお別れなのね。さあ朝岡幸二さんです。雨が止んだら。雨が止んだらお別れなのね。二人の思い出水に流して二度と果てない。南の窓にブルーのカーテン引きましょう。濡れたことでいい、濡れた体でいい。あなたは誰に誰に会いに行くのかしら。雨が止んだら私は一人ドアにもたれて涙にむすぶ。時代を馳せた双子歌手の大集合っていうのをやろうと思ってるんです。あーいいですね。そうなんですよね、意外とたくさんいらっしゃるんですよね。まずはコマドリ姉妹のお二人でございます。はい、待ってました。平成になって姿を消したものに流しがあります。あの心温まる日本の下町情緒はこのお二人の歌でしかもう聴くことはできないのでしょう。お姉さんのつまみく三味線に歌って合わせて今日も行く。こんばんはこんばんは裏町屋辛くても今日
駒取姉妹のお二人の後を追い、昭和56年にデビュー。その年新人賞を総なめにしたのが優子と弥生の二人です。変わらない可愛らしさ、さあデビューヒット曲、父さんどうぞ。そしてポップスの双子歌手といえば、そうです、ザ・ビーズ、スキヨキャプテン。スキヨ、スキヨキャプテン、テニス焼けの笑顔、遠い街へ行ってもう帰らないの。教室から見つめたの、テニスポール汗にまみれた胸がとても眩しかったのよ。今日も一人佇めば肩をポンと叩かれて、涙ふけて優しい声今も聞こえそう。好きよ好きよ逆転、お国のために戦地に赴く人のために歌われていたこの歌は、昭和40年三沢明美さんによって、ふるさとを出て都会へ働きに行く人々への応援歌となりました。明日はお立ちか、三沢明美さんです。明日はお立ちか、お名乗りをしや、待ち合われば泣くまい、心と心つないだ愛は、なんで切れましょう、切れの頃に憧れた忘れられないヒーローの一人、赤坊鈴之介。今も耳に残るこの主題歌を歌っていらっしゃったのは、そうこの方、曽根四郎さんだったんです。弦を取っては日本一に、夢は大きな少年剣士、親はいないが元気な笑顔、弱い人には味方する。僕らの仲間、赤
は夕焼け一番星は母によく似た綺麗な瞳辛い時には勇気を出して正しいことをやり通す Oh! 頑張れ強いよ僕らの仲間赤子鈴之助ふるさと素晴らしい響きを持った言葉です。山、川、空、雲、小川、小鳥たち、鎮守の森、村の外れの一本の道、あの風景が今も残っていることを祈るばかりです。別れの一本杉、高田新さんです。泣けた泣けたこらえきれずに泣けたあのこと別れた悲しさに山のかけすも泣いていた一本杉の石の地蔵さんのよ ありがとうございました。お元気でいらしたら2006年がデビュー60年の年にあたった美空ひばりさん、ひばりさんの名曲「津軽のふるさと」福田しのぶくん。リンゴのふるさとは北国の果て、うらうらの山肌に抱かれて夢を見たあの頃を思い出、ああ今いつこに、リンゴのふるさとは北国果て、終戦後今一度やってくる春を信じて作られた青い山脈は昭和38年高度成長時代になって若者たちが青春を謳歌する歌として見事によみがえるのです。青山和子さん、青い山脈。若かか軽い歌声に流れは消える、花も咲く青い山脈、雪は膝くら空の果て、今日も我らの夢を呼ぶ、ちっちも夢見た、あも見た旅路の果てのその果てのの
世代の人々にとってフォークソングは心のメッセージでした。学生運動が起こり、悲しみのそして喜びの歌がたくさん作られました。新谷のり子さん、フランシーヌのバール。フランシーヌの場合はあまりにもおバカさん、フランシーヌの場合はあまりにも寂しい。3月30日の日曜日、春の朝に燃えた命ひとつ、フランシーヌ。団塊の世代の愛唱歌は歌声喫茶で歌われていた曲の数々でもありました。その代表曲の一つ、武田の子守唄、高田恭子さんです。森も嫌がる盆から咲きにゃ、雪もちらつくし子も泣くし、武田の子守唄を当時歌って大ヒットさせたフォークグループ赤い鳥が続いて歌ったのがこの曲、赤い花白い花です。赤い鳥が解散した後、当時歌声喫茶で歌っていた瀬里陽子さんが引き継いで歌い、この曲を永遠の青春フォークに育て上げました。ちょうどこのぐらいの時期に世の中を揺るがしたのが三人娘です。美空ひばりさん、江利チエミさん、そして雪村いずみさんですよね。では、遥かなる山の呼び声、雪村いずみさんです。どうぞ。一人去りゆくガンマンに少年は叫びます。シェーンカンバー、西部劇の古典シェーンの主題歌、遥かなる山の呼び声。青い黄昏山が招くよ、呼んでいるよ、広い草原に日は落ちて
雪村泉さんです。皆様こんにちは。ひばりさん、そして千恵美さん、はい、どういう方でございましたか？ひばりさんは笑い上手でした。あ、千恵美さんは笑わせ上手でございました、はい、そして休憩の間はいつも千恵美ちゃんがジョークを言って、ひばりさんがゲラゲラ笑って、私がそれを そばで見ている、はい。そしてひばりさんにゲラちゃんっていうあだ名をつけたんです。あ、泉さんがひばりさんにゲラちゃんっていうあだ名をつけた。私が今日までこうして歌を歌っていられるのは、三人娘のお仲間に入れていただけたからこそなんです。お二人への感謝の気持ちが私の人生で一番大きな感謝の気持ちです。ということで、今日はひばりさんの歌、ちえみさんの歌を泉さんに歌っていただこう、そう思っております。ひばりさんの悲しき口笛から参りましょう。戦後間もない日本、未だ戦いの爪痕が残る焼け野原にこの歌声が流れました。暗闇の中にポツンとついた明かり、ここから戦後の歌は始まったのです。悲しき口笛。丘のホテルの赤い日も、胸の明かりも消える頃、港しも悲しい口笛が、恋の街角路地の細道流れゆく。続いては千恵美さんのテネシーワルツ。思い出懐かしい、あのテネシーワルツ今宵も流れくる。別れたあの子よ、今はいずこ呼べど帰らない。さりにし夢、あのテネシーワルツ、懐かしい愛の歌。
ここからは緑光青汁の朝日緑圏と、カイさん、みんなで歌う歌は何がいいですか？やっぱりシーサイドバンドでしょ。そうでしょう。ご覧のスポンサーの提供でお送りします。グループサウンズの時代、それはそのまま青春歌謡の時代とも言えるでしょう。当時の懐かしいメロディーの数々をどうぞ。本通りに行こうよ、青い海の元へ。 二人で歌おう、明るい恋のリズム。 でっかい太陽が恋の女神なのさ。踊りに行こうよ、海は友達なのさ。シーサイドバンドマン、シーサイドバンドマン、OK、もう一丁、シーサイドバンドマの素敵なブラッドコート、二人で歩く坂道にこぼれるような鐘の音、誰も知らない二人の午後は「今日から愛の小さな庭でお話ししましょう」「いつか君が見たいと言った遠い北の海の湖に」スワンの涙、ありがとう。若さゆえ苦しみ、若さゆえ悩み、心の痛みに GS のヒットナンバーの中でもこの曲は異色作と言っていいのではないでしょうか。青春の愛観を歌った美しい世界です。雨のバラード、湯原正幸さん。降りしきる雨のことを、おつ
月のしずく傘もささず歩いてた。あの人の後ろ姿が寂しそうで、声かけて呼び止めたい。なぜか心誘われて足止めて振り返れば、あの人の後ろ姿が雨に煙る街角。昔の僕を見たら恋して燃えた日を雨が消してしまった。遠い過去の思い出、懐かしいですね皆さん。懐かしいですね。よくグループサンズの人たちと会わないんですかとか言うんですよ。あまりないですよね。湯原さんとはあまりないですね。そうですね。もう歌謡曲の方に行かれちゃったから。いやそんなこと言わないでよ。僕もグループサンズなんだから。あ、そうですか。ね、僕は昔 GS にいたんですよと言って、あ、ガソリンスタンドですかって人がいるんです。そのネタ使うのやめようって言ったじゃん。言ったっけね、しんちゃん。何シーンとしてんのよ。いやいやいや、話をずっとしながら、話をずっと。ハンサムでしょ。ハンサムでもう2枚目なんだから、ね、男前ですよね。でもあの時はみんなライバルでしたよね。そうですね、一つ一つのグループがね、うん、みんなもう張り合ってましたから。でそんな中で急に後ろからトーンと出てきたバンドがありましたね。ありましたね。ありましたね。なんていうバンドでした。なんかザ・ザ・タタイガースとか。でもね、湯原さんね、タイガースがいなかったら、あの GS ブームっていう言葉は生まれてなかったという。そういった意味では、はい、我々の命の恩人でもあります。ザ・タイガースの高橋克実さんで、花の首飾り、どうぞ。花咲く娘たちは花咲くのべで、ひなぎくの花の首飾り、優しく編んでいた。青春の代表選手たちなら、女性の青春を歌っていたのはソロシンガーたちでした。その代表作の一つ、幻想的な世界を歌った虹色の湖、中村明子さん。幸せが澄むという虹色の湖、幸せに会いたくて旅に出た私よ。
僕たちのグループサウンドの元祖といえばベンチャーズです。ベンチャーズサウンド、渚優子さん、京都の恋。信じて今日からはあなたと別れ傷ついて旅に出かけてきたの。私の心に鐘が鳴る スタートが眩しかった真由純純さん、恋のハレルヤ。ハレルヤ、花が散ってもハレルヤ、風のせいじゃない。ハレルヤ、止められない。愛されたくて愛したんじゃない、燃える想いをあなたにぶつけただけなの。夜空に Then no, 名前を呼ぶの。さあ、ここではあの懐かしい歌声喫茶がよみがえります。おべねり、あなたのお家はどこ。さあ皆さん、喫茶店に座りましょう。はい、いやーすごい、みんなで歌えちゃうんですね、こういう歌。ベギーさん、みんなで歌えば怖くないのね。あの時代の歌声の代表作をずらりといきたいと思うんですけれども、はい、1曲目はこの歌、1週間。さあ誰いきますか。はい、はい、じゃあ行きましょう。はい、ゴリジャックです。日曜日に市場へ出かけ、人と傘を買ってきた。チュリャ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 リャ、チュリャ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 リャリャ。月曜日にお風呂を焚いて、火曜日はお風呂に入り。チュリャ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 リャ、チュリャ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 リャリャ。水曜日にあなたと会って
て木曜日は送っていた。トゥレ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 リャトゥレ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 リャリャ。金曜日は糸巻きもせず土曜日はおしゃべりばかり。トゥレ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 リャトゥレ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 リャリャ。これが私の一週間の仕事です。トゥレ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 リャトゥレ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 リャリャ。さあロシア民謡が続きます。これは山のロザリア、そうスリーグレイセスの皆さんです。あー懐かしい。山の娘ロザリア、いつも一人歌うよ。こちらお二人は日本の名歌を歌った方、中曽根美希さん、川は流れる、ジェリー藤代さん、遠くへ行きたい、2曲続けてどうぞ。歌い出しのわくらばという言葉がとても新鮮でした。そして個性的な歌声にとても合っていました。中曽根美希さん、川は流れる。わくらば今日も浮かべて、街のたわに川は流れる。ささやかな望み破れて、悲しみに黄昏の水の眩しさ。歩いてみたい。どこか遠くへ行きたい。知らない海を眺めていたい。どこか遠く行きたい。遠い町、遠い海、夢はるか。
つまでもいつまでも覚えておいてほしいから、幸せ祈る言葉に変えて、忘れなぐさをあなたに、あなたに。一つの恋があり、やがて二人の恋が終わる。一つの恋があり、そして二つの歌が生まれた。若かったのね、お互いに、と女は去り、思い浮かべる君の顔、男は思う。ペギー葉山さん、爪、畑照夫さん、あいつ、そんな男と女の恋物語。二人暮らしたアパート、一人一人出て行くの、住んだことなの、今はもうとても綺麗な夢なのよ。あなたでなくて出来はしない、素敵な夢を持つことよ。もうよしなさい、悪い癖、爪を噛むのはよくないわ、爪を噛むのは。諦めた。だからいつに言ったんだ、もしも今でも僕だけを思ってくれているならば、僕に知らせて欲しいんだ。
ここでおにぎやかに一曲、山形民謡花笠音頭と参りましょう。皆さんもお手拍子をどうぞ。こちらはエレキギターの元祖田畑芳雄さんです。田畑さん、このギターをお持ちになってな、はい、こっちです。そちらのビジョンが呼んでますけれども、このギターを持ってどのくらいになりますか？ギターも、あー、このギター何年になるかな、だいたいそのぐらいなんですよ。そのぐらいなんと先ほど聞きましたらば、このギターを持って55年だそうでございます。そしてこのお正月で88歳をお迎えになります。それからちょっと弾いてもらわんと。あ、そうですか。10ぐらい弾いて、あ、このお正月で38歳になるそうでございます。いやでも田畑さん、はい、健康の秘訣は、あー、明日ね、燃えてるんだな、歌に燃え、ね、ただただ歌に燃え、に燃え、に燃えんのよ。じゃあ行きましょうか。はい、じゃ あ, あの、はい、こちらの方へお願いいたします。はい、こちらです。皆さん、はい、80です。大丈夫ですか？大丈夫ですね。はいはいはい。いろいろね、いや、大変、ね、もうギターの音とかいろいろとやっぱチェックなさるわけでございます。でもお元気で何よりですよね。はい、もう会うと本当に心が温かくなります。それでは田畑芳雄さん、帰り船。戦いに疲れ、呆然と立ち尽くす船の上、冷たく光る海原の彼方にかすかに見えてくるのは、幾度となく夢に見た懐かしき故国日本の山岳。思わずまぶたから流れ落ちる涙の雨。団塊の世代はこんな光景から始まりました。波の背の背に揺らえ月の潮時の帰り船、かすむ古国よ、小島の沖や、夢もわびしく蘇る。昨年でリサイタル活動に終止符を打たれた菅原都鶴子さん、これからは映像の上で懐かしい歌声に接することができるでしょう。いつまでも人優しい白百合の「あの人に」
金の夜。どんな時代になっても、どんなことが起こっても、人は歌で慰められます。幸せな気持ちになれます。そして夢を見ることができるのです。ここに幸あり、大津よし子さんです。嵐も吹けば雨も降る、こんな道よなぜ険しい、青い空だ。歩いていく人生には必ず夢があります。その夢を果たすために人は生きていくのかもしれません。ふるさとを出てあれから何年経つんでしょう。ふるさとは今も変わっていないだろうか。柿の実がたわわに実っているだろうか。33回歌謡祭団塊の世代への応援歌、大詰め、この人この歌、柿の木坂の家、青木浩一さんです。春には柿の花が咲き、秋には柿の実が売れる、柿の木坂は駅まで三里、思い出すなふるさとのよ、乗り合いバスの正しい別れ。この番組は緑光青汁の朝日緑犬と、はい、そんな心を記念して最後は皆さんと共にこの歌でお別れをしましょう。ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。ありがとうございました。お送りしてまいりました2007年新春スペシャル歌謡祭、いかがでしたか。特に団塊の世代の皆さん方にとっては心に染みる歌がたくさんあったのではないでしょうか。頑張りましょう今年も。そして良い年にしましょう今年を。ごきげんよう。